はい、それでは今日は12月の6日です。ヤックルが出てきてる。ヤックルはここを飛び越えられます。ヤックルだけは。ヨウちゃんは出てこれません。で、寒いのが来ました。すごく寒くなってきましたね。昨日、一昨日あたりから朝の気温がだいたい2度とか3度とかの寒波が来ております。なのでうちのこのハヤトウリも前回の時はまだ緑で元気だったやつがもうダメですね。終わったよ。ほぼもいだハヤトウリ、たまにあるな。これハヤトウリ、これ梅酢につけて食うといい酒のつまみになります。ヤックルで、もうこっちの生きてるシャインマスカットも全部かな、葉っぱが散った。剪定ができそうですね。もうちょっとしたら剪定します。さあ、じゃあ順番に行きましょう。前回見た時はここ蒸気消毒やってた部屋、次の日ぐらいに植えました。でもう活着しました。いい感じ。1週間経つと、前回はあれか日曜日だったから6日経ちました。今までずっといい天気だったけど、今日はちょっと雲が多いですね。今お昼の2時過ぎで、これが生産が終わったぐらいだっつって下葉を取って綺麗にしてあります。あったかい、中はあったかい、外は寒い。多分10度ぐらいしかないと思う。10度。ヘリコプター、ドクターヘリかな。で、ここが交配してちょっと大きくなったぐらい。これね、あれです、国旗なんだけど、炭酸ガスをやってる印。炭酸ガスを今もして、あれを CO2 濃度を上げて育ちを良くしてます。これもね、1週間の間にすげえ暖房燃えてる。だいぶ大きくなってはきた。交配後11、12ってとこかな。今一番あざが来やすい時期。要注意、あざに。まあ温度差としおれさせるとかそういうのがないように。炭酸ガス補給簡単。火もしてる。そうするとたったこれだけで、空気中の CO2 濃度っていうのがだいたいいくつだ、400ぐらい、400そこそこって言われてて、今ここの中、ここ3号って言われるとこ見えるかな、794、 CO2 濃度今794です。なのでもう2時だし止めました。なんだっけな、できるっていうか、なんつうのかな、炭酸ガスを灯油で炭酸ガスを作って送り込む機械もあるんですけど、何年か前に不着火みたいなやつで煙不完全燃焼みたいなやつになっちゃって、まあいいや。ここ前回ちょっと大きめに割れたって言ってたメロンがこんな感じです。良くなってきた。これ玉吹きすればいいメロンになると思う。これが年末12月の最後に出す予定のメロン。ちょっと大きめに割れてるけど、玉吹きして
しっかりと盛らせれば、こう出づらいのもあるから、出づらいのは紙かけて。ああ、出てきてる出てきてる。ほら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 、出てきてる。ああ、見づらいか。ほら、でももうちょっとかけとこう。明日外す。でここも炭酸ガスつけて、そして多分700、800炭酸ガス上がってると思う。そんなにここはね、音質も大きくないし、なんとかね、いい年末を年始を迎えられるように、今年最後のメロンよくしたいですね。はーい、このまんまいくか。塩漬けした。で前回その日、前回6日前、日曜日に鉢上げしてもらったやつ、綺麗に大きくなった。もしよかったら前回の、定期配信も農園通信も見てもらえると1週間の違いが分かると思います。でこれが千匹屋の F5、 これも全部順調に出ましたね。1個だけちょっと遅くなって、まあこれは植えなくてもいいから、こっちは 100%。 まあ採芽すればほぼ 100% つくな。で次あっちのやつが来週どうだろう、植えられるかどうかっていうとこかな。1週間後、来週は植えてあるか、蒸気やって植える支度が終わってそろそろ植えますかっていうぐらいのあれですね。でこっちこっちで消防だな、火事らしいな。どれどれ、近くでさっきなんか言ってたからな、広報が。青木2丁目、青木公園。おうちの近くだな。はい、それではこれから次の収穫予定、いいメロンになってきた。そしてでかい、多分5玉。温度18度のままです。下18度。まあ順調。これでもう玉吹きも終わってるから、このままネットを盛らせていけばいいメロになってくれるんじゃないかなと思います。大きい、すごく大きい。これはね、もう1部屋分、この部屋360玉ぐらいあるんですけど、多分年末のギフトを予約いただいてるやつで多分足りなくなるぐらいだと思う。これも前回のやつと比べてみるとだいぶ葉っぱが落ちました。まあさっきのヤギの上のあれから比べるとシャインマスカットから、あっちはもう全部葉っぱ落ちてるんですけど、こっちまだ雨よけしてあるんで、多分葉っぱがまだ持ってる。でもここいらもう葉っぱ落ちてますね。ここに力を集中させて、来年またここから新しい芽を出すから、ポンポンポンと剪定していこうと思います。木もねだいぶ太くなってきた。しっかりしてる。ヤギに皮を剥かれたんだけど全然大丈夫だ。よかった。はいはい、じゃあ次行きましょう。どんどん行きましょう。あ、干し柿もだいぶしおれてきた。まだちょっと早いべ。来週には食えるな。まだちょっと早いな。もうちょいプルンプルン。僕はもうちょっとね乾いた方が好みですね。
そうこんな感じで、コメント返しもしていきますか。コメント返し。前回の動画でコメントたくさんもらってる。ちーくんさん、前回の動画、前回の1週間の経過報告の動画です。で、ちーくんさん、初の農園紹介、コメント返し、すごくいいです。また、土入れと、スイカの提案にも丁寧にお答えいただきまして、本当にありがとうございます。生配信の件ですが、時間を決めて、最後の15分前ぐらいあたりから飲み始めるとかどうですか？酔っ払う前に終われると思います。また、バナナの成長に驚きました。さすがに信州ではバナナの露地栽培は無理なので、ちなみに我が家の周りにはワンシーズンに氷点下10度を5、6回は経験しますね。日が差しても畑の土が凍ったままの日が当たり前です。信州か。長野とかあっちの方面か。寒そうだな。うちのやつの耐寒性のバナナと言いながらも、マイナス5度まで耐えられるっていうことなので、マイナス10度はもうダメですね。でね、最後の15分あたりから、でもね、シャイだからね、なかなかね、酒飲みながらじゃないとね、ちょっと恥ずかしいからなかなか難しいというか、どうしても飲みながらやりたくなってしまう。1回もうトマトもいで、1回じゃねえな、もう何回かもいでんだよな。真っ赤なのもある。ここにもある。ちょっとまだ赤さが足れない。これは食べてみよう。前回のよりちょっと甘みが良くなってきた。これは年末までにはまあそこそこになるな。よかった。で、ここが今24度。ここが前回もうちょっと小さいぐらいだったかな。来週の通信というか、このまた1週間動画撮るときには多分後輩になってそうですね。今こんな感じ。後輩だな。ちょうど来週後輩だ。もう1週間多分かからない。うまくいってる。うまくいってるぞ。上出来です。で、またコメント。で、次、名古屋ミーチンさん、コメント返りしてありがとうございます。自分のところの渋柿やドライアイスで渋抜きします。ドライアイスはガスを買ってるところで、レンガ一つぐらいので1500円ぐらいで手に入ります。今年は豊作で樽5つできました。食べきらないので近所に配ったり冷凍に保存してシャーベット状で食べてます。いいね。ここいらドライアイス売ってるとこないからな。それはいいね。火事は鎮火したようです。よかったです。雑草火災で、グルーブさん、めっちゃ広いですね。さすがに私の地域は冬にマイナス10度なのでバナナは難しいです。この方も信州の方かなっていう間にバナナのところに来ました。やっぱり昨日今日の寒さっていうか、朝霜みたいなやつだって、霜っつうか、やっぱり寒波来て2度3度だったので葉っぱが茶色くダメージ受けてんね。結構下の葉っぱが無事ってことはやっぱり下の方がいいのか。上の方は風に吹かれたりもするからな。すっげえ不てんだけど、
そうだ。根っこの周りを、一応仲間も、バナナ植えてる人が、こっちアイスクリームバナナ、こっちがアップルバナナです。いるんだけど、何もしなくても、確かに葉っぱとかは傷んじゃうけど、春になればまた普通に復活してきますよっていう話を聞いたんだけど、まあせっかく高い苗を買ったので、ここいら根っこ周りだけはちょっと防御しとこうと思います。そんな動画を作りたいと思っております。次の通信までにやって1本動画冬自宅というバナナの冬自宅みたいな動画を撮りたいと思います。そして次コメント、トマト栽培もしていたんですね。アメーラトマトがおすすめです。種では桃太郎シリーズの桃太郎ヨークが実になるとアメーラトマトになるようです。高級トマトなのでいかがでしょうか。アメーラか、静岡で水を制限して作るっていうトマトですね。僕のところもベッド栽培なので水の管理はして将来的には今1段目だからそんな味は乗ってないんですけど、上になってくればどんどん味が太陽出てきた。いい天気乗ってくると思います。で桃太郎ヨークだと多分今トマトもオオカハマキ病ってのがあって、ヨークは確か大病性じゃなかったので難しいかもしれないな。今の寒い時期だったら多分大丈夫オオカハマキは大丈夫なんだけど、始める時8月9月とかに植えてっていうと感染の恐れがあって、もう感染して大病性じゃないと全部葉っぱの先が丸まって葉巻症状出てくるので、ちょっとヨークだと難しいですね。まあでも桃太郎も大病性のシリーズがまたどんどん出てるので、そっちで今やってんじゃないかな。はい、次沖縄のミネコやんばるさん、敷地大きいですね。野菜直売所に行ったら農家さんが出しているバナナがたくさんありました。島バナナ、モンキーバナナ、野菜バナナと様々、東大元暮らしです。ああ、そうか。そうだね。前回の動画で、バナナの動画の時にこの方もコメントくれてて、沖縄の方だけど、アイスクリームバナナとアップルバナナは知らなかったみたいで、初めて聞いたっていうことだったんですけど、近くの直売所に行ったらいろんなバナナがあったみたいですね。食べてみたいですね。で、トシールさん、メロンの培養土の再処理を拝見していて、40数年前の愛知県渥美半島の萩山の風景を思い出しました。渥美半島はマスクメロンの、女房が育てているなんて花だっけな、忘れちって。萩山の渥美半島はマスクメロンの一大生産地で、国道259号線を走るとメロンハウスが無数に立ち並んでいます。ドライブをしていると近くの山々がなくなっているのに気づきました。メロン農家の同級生に知っているか聞いたら、ハウスの土を毎年入れ替えるため山を削っているとのことでした。そうか。渥美半島の方もやっぱり隔離ベッドとかでやるのかな。でもそこまで山がなくなるほど削るっていうこともない。でも渥美半島もメロンのメッカだったからな。すごくメロン作ってる人多かったから、多分その作ってる人が量がいっぱいだったからその土があれだったのかな。ほら、うちのトマトもベッド栽培なので、この土の量だけでやってます。ここ追肥で水をある程度コントロールして、今はまだちょっとボディ作ってる途中なので、まだちょっと水が入り気味ですけど、だんだんもうちょっとずつ切り上げていきながら、赤いのだいぶ増えてきたな。もうちょっとしたら結構もげてくるな。よかったよかった。
花もまだいっぱいついてるしね。まあそりゃそうだよな、1段目だし。そうね、だから渥美半島の方も多分そうだった。で僕んちの土はどっちかっつったらあれです、田んぼの粘土、田んぼの表面の土を取っちゃって、その下にある重粘土みたいなこう粘土の土を上げて、でうちに持ってきて乾かしてから使っています。でその土を出したらまた別の砂を脚土して田んぼを戻すっていうやつ。昔はそういう業者がいたんですけど、今はもうやってないので、なので土を何年かでローテーションしながらやるようにしてます。まあ3年4年3年4年に1度ぐらい片付けながら切り返せばまあどうにかなって、でやっぱり10年ぐらい雨風に風雨にさらしてやっとけばだいたいまた新土と同様に戻ってくるので、そこの出した土も決して悪い土じゃなくて、まあ、何かしらの成分というかメロンのに必要なものが少しなくなっているっていうのなので、10年も寝かせればまた戻ってくるはずなので、そんなことをやりながら使ってます。でね、名古屋ミーチンさん、お酒は何を飲むんですか？焼酎とかウイスキーのハイボールを飲まれるんでしたら、シークワーサーを植えてください。ハイボールに絞って入れると体にいいし、何よりボケ予防にすごい効果があるそうです。沖縄のお年寄りにボケ老人が非常に少ないそうです。味はほぼレモンと同じです。自分のところは植えて3年ぐらいですが200個ぐらい取れました。悪くないな。しかも飲む酒は焼酎とかハイボールです。まさしくそうです。増上酒はほぼ飲まない。蒸留酒しか飲まない。飲めなくはないんだけど、決まるのが早いというか、日本酒とかワインとかやるとすぐ決まっちゃうので、だらだらと焼酎水割りで飲んだりとか、どっかに行ったらハイボールを最初から最後までずっとハイボール飲み続けたりとかしています。であれだな、なのでシークワーサーいいっすね。シークワーサーの苗をちょっと調べてみましょう。であれだったらシークワーサー植えてみます。まあ今寒いからね、多分柑橘だから冬越えて春あったかいのが来たぐらいから植えた方がいいのかな。あれは常緑樹だからね。うちにもそういえばみかんあるんだけど、うちみかんが何本かあってほぼ買うことはない。早生から奥手まであるから、自分家でもいで、だいぶこれ一番遅いやつ、奥手のこれはねもう鳴らせっぱなしなので、たまに予防やって肥やしをあげるぐらいで。すっげえ豊作だ。去年ね確かねみかんね少なかったんだよな。去年裏だったからな。で今年が表になったからこんなにあれなんだ。これもうちょっと剪定しないとまずいな。すごい木になってるよ。ほらブッシュ超でかい。大して肥やしもやってないのにすごい。あ、食われてる。この食われ方はなんだ。でもさ1個だけだからさ、多分カラス、これはカラスだな。カラスがやってんな。カラスだっぺな。薄皮を出してやがる。薄皮の中をくちばしでつついてくるんだ。これハクビシンとかだったら薄皮ごと表の皮以外は全部食べちゃうはずだから、カラスはしょうがねえな。あんまりひどいようだったら糸張ってやろう。
はい、そんな感じですね。コメントはとりあえず、いや、まだあるんだよな。一回返しちゃってあるんだけど、前回、これはあれか、釣り吉ジャック。これはどの動画だF4、4代目の種まきから、定食までっていう動画で、そこのコメントで森田メロンのおしべを取って千匹屋のおしべに全て受粉させるってことですか？いや、違って、これはどんどん固定させていきたいので、自分自身の雄花の花粉を混ざらないように自分自身の雌花につける。なので他の花粉は使わない。でもし8台とかしてきっちりとこう綺麗に固定されたっつうか、ブレずに同じようなメロンができるようになったら、そこからいろんなものと掛け合わせていくっていうことになります。なのでまだ何台かやって種のあれがまとまったっていう風にならないと、交雑させて F1 を作るってとこまではいかないですね。はい、どんどん季節は進んできたな。あれも結構葉っぱも散ってきたな。これは桜。葉っぱも散ってきた。ちなみにこれがファーモの室外アンテナ3キロ届くやつです。こんな感じかな。でここは20日ぐらいから収穫と。今ねいくらかもいでんだけどメロンが小さいっす。なので地元の分かる人に訳ありでちょっと売ったりとか、いいとこだけは取って売ってるんですけど、やっぱりダメージがでかい。大きい温室はやっぱり難しい。これはメロンを作るのに適した温室なので非常に作りやすい。まずね失敗はせずに大きくある程度いいメロンができる。こっちはやっぱり日当たりが悪くなってくる時期は非常に難しい。まだアジャストできていないというか難しいですね。一番奥の両屋根の温室、サイズ的にはこの温室と一番向こうの温室一緒なんですけど、まだ向こうの方が作りやすい。あれはお父さんの代、僕が小学校2年ぐらいに建てた温室なので、さすがにもう作りこなしてるというか、あっちももうほぼ失敗せずに秋冬のメロンもできるようになってるので、ここだけまだこの温室だけうまく作れない。なので今年はトマトに半分、こっち向こうが北で向こうが南なので、こっちの日当たりが悪い方はトマトに逃げたというか、まあトマトも売れるからいいんですけど、そうこっちの両屋根のこの温室がある程度もうできるようになった。でさらにまだコメントがあるんだよな。3件。以前学校でお邪魔したコチュジャン36さん、以前学校でお邪魔したものです。よかったら働かせてください。ウェイ N3D、以前園芸講座でお邪魔した君津高校園芸科でのものです。よければそちらでバイトさせていただきたいです。ツッタン P1T、 以前園芸講座で講座でお邪魔させてもらったものです。よければそちらでバイトさせていただきたいです。3人の方、ありがとうございます。高校生、うちのこのチャンネルの報告欄つうのなんつうの報告欄みたいなところで写真で報告しているところがあるんですけど、その時に今年の11月の半ばぐらいの時に君津高校の園芸科の子たちが僕たちの百姓と意見交換会というか講習会みたいなのを開いた
時の多分生徒の方たちだと思います。3名様でね、僕のところはね、正直ね、この時期はね、そんなに人がいなくても僕と妻とでどうにかなっちゃうんだよな。あと本当のおばさんとかがパートで身内のおばさんたちが手伝いに来てくれて、それで十分なんですので、あの時もいた30丁部のキャベツ農家、今キャベツガンガン儲け出したらしいので、そちらの方にちょっと声をかけてみます。誰かいたら助かるって言ってたから、この動画のどっちだ、こっちか、ここいらあたりにうちの公式 LINE、 農園の公式 LINE を貼っとくので、そちらの方に詳細を連絡してください。で、そのキャベツ農家とのやつと引き合わせてさせたいと思うので、こっちの公式 LINE、 あと概要欄にも多分出てくるから、概要欄にも出てくるので、そこにLINE でしていただけると詳細をお伝えします。キャベツもいでやっても欲しいな。人が足らないぐらいもげちゃうって言ってたから、30丁部だからね、1丁部が3000坪ということは9万坪30丁部、5丁部が東京ドーム1個分だって言われてるから、東京ドーム6個分ぐらいですね。だからもう延々とずっとそれを来年の7月ぐらいまでもぎ続けていくっていう農業なので、ぜひそっちに行ってそこで仕事してあげてほしいな。で、あわよくば面白ければ農業に携わってみるのもいいかもしれないですね。将来ね、せっかく園芸家だし。じゃあ宇野福、宇野ってそのキャベツ農家のなんだあれも YouTube もそんなに動画は上がってないんですけど、機械とかジョンディアのトラクターとかそういう動画も上がってるので、それもじゃあまたここか詳細欄に貼っとくので、ぜひ見てあげてください。なかなか人間が増えない、YouTube の登録人数が増えないっつって最初一生懸命やってたんですけど、なんか心が折れてなかなか YouTube 自体は進んでいかないんですけど、これを機にまた動画を上げていくのかもしれないので、ぜひ見てあげてほしいです。はい、それでは33分待ったな。それでは今日は、12月の6日1週間経った農園はいかがでしたでしょうか。また来週も土日のどちらかで農園通信、今回紹介したやつがまた1週間先に進んでいると思います。で、それまでに目標はバナナの根っこの周りの冬越し自宅の動画、それと線引きは F4、 もうこれもぎ終わってるんですけど F4 の定食までやったので、定食から交配っていうのの動画2本上げられればなと思っています。編集が間に合うかどうか、これも今日これが終わったらすぐ取って出ししなきゃいけないので、ほぼ編集はしないんですけど、そんな感じで毎回コメントもありがとうございます。すごく張り合いになります。見てくれてる方がいるだけで、1週間の間に前回の30分の動画もなんだかんだ400数十回500回近く回ったので嬉しいことですね。これもずっと続けていきます。年末が多分週末じゃないので、年末は年末でもう30日か31日に1年間の反省を込めた動画と、で年明けにはまた土日のこの1週間の動画のやつでどんどん出していきたいと思います。はい、今日は今何時だ
3時20分30分もあったからな。今から一部屋予防殺菌剤と殺虫剤やって、であとは閉めて終わりかな。このちっちゃいやつはもう3時20分でまだまだぬくみを取りたいので早めにカーテン閉めていきます。カーテン閉める。カーテンを閉める。内部被覆、温室を2層にするってことね。中のこのカーテンがどんどん上がっていって、中から見た方がいいか。2層にしないと。ほらで後ろは後ろからこれがだんだん閉まっていって2層になります。天窓は多少開いてんな、うっすらと。まあでも4時にはもう全閉になるように設定してるのでうっすら開いてるね。うっすらあそこが天窓が。はい、そんな感じで農園通信第2回やってきました。なんだかんだ言って普通にちょっと紹介しながらコメント返しとかして喋ってると30分超えちゃいます。長い動画になってすいません。最後まで見てくださった方ありがとうございます。もしよければグッドボタンをください。以上です。